いや無理無理、これは無理。はぁ、やった覚えないんだけど、チャットしただけじゃん。はい、どうも皆さん、こんにちは。こんばんは、伊藤ちゃんです。さあ、今回は、チェイタック、エミニャックやっていくんですけども、今回、コッキング縛りでやっていきたいと思います。まあ、QC ね、チェイタック早いんですけども、コッキングもそこそこ早いので、その、このコッキング縛りで、コッキングに特化した、ね、こういう手袋つけてやっていきたいと思います。結構早いと思います。で、そんなわけでね、今回ね、動画なんですけども、8月6日に撮影したもので、冒頭の部分だけ撮り忘れてたんで、後で撮ろうと思ったらもう3週間経ってました。というわけでね、こちらをね、今更ですけども出していきたいと思います。さあ、それではご覧ください。はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、いとっちゃんでーす。さあ、やっていきましょう。さっき一回使ったんですけど、まあ一応多分冒頭の最後に動画流してると思うんですけど、モンスク飛ばないんだね、これね。これ飛んでるように見えて、これ実は飛んでないんですよ、これ。なので、ノンスコは使わない方向で行きましょう。ノンスコ飛ばない武器って本当に PGM 以外で許されない。マジで。あと、使って思ったけど、別にこれクイックチェンジした方が良くねと思った。これ別にクイックチェンジ、した方がいい武器だわ。しないでやるっていうメリットそんなないわって。あ、いい裏取り。だってこの速さだもん。そう、なぜならこの速さだから。わあ、左だったか。右で予想したんだけどな。あら、外した？マジ？あ、当たるわけねえんだよな。撃っては見てるけど。あれで当たったら大問題だから。あ、外した。これ当てんのむずいよ。ここクイックチェンジ、移動早く。いやー、そんな遠いところから。逃げるときはマジクイックチェンジ使う。はーい、逃げられたか。待ってた。さあ、だいぶ抑えてんな。あ、クイックチェンジした。あ、ナイスー。これ、いや、絶対クイックチェンジした方がいいわ。クイックチェンジおすすめ。使ってる本人がいいんだから間違いない。上がってこないかな。ちょ、上上がれ。ちょ、上。もういいや。あ、あ、やってた。あら、右。あんまこれね、ガチもう最速カスタムなんだけどな。もうちょっと速くてもいいよな。これ精密スコープとかやってる人ならいいのかな。なんかマジで恩恵少ねえよ。あー、やべ、後ろにいるわ。あ、ちょっと引き戦ちゃった。あー、ダメだ。やばい、敵が4人に増えた。これまずいぞ。
反応遅すぎてごめんなさい。ちょっと謝るから。そう、あれこれやんないと今のは絶対殺されるから。あのクイックチェンジしないと逃げれない、あのシーンはマジで。クイチェンマジ、ちょ動いて、こっちのフラットでしょあなた。マジでね、クイックチェンジするところでしないと次の移動 遅すぎて殺されちゃう。必須これ。あー、ここじゃん。おお、間に合った。あー、遠い、それ遠い。腕落ちしね、抜きになったか今。おっす、弱え、弱え。マジ、ああいうとこ弱えな。あ、そこにいんのか。だ、あー、ちょっと無理、それは見ててくんないと無理よ。ちょっと普通に置いてればいいだけじゃんこれ。こうやって置いておくだけ。これ見て、これやるからこれ。来ねえし。いやー、これきつい、もう抑えられてんな完全に。あら、バレちゃった。もう普通にクイックチェンジしちゃった。あ、うまい、ソリ。あ、ソリ。あー、間に合うんか。めっちゃ絶対目の前にいるの分かってたんだけど今。一瞬銃口見えたから来てくれたらな、最高だったよな。あー、ダメだった。ギリギリ勝ってんのね。ダメだった。これ難しいんだけど。このほんと斜め下とか打つのほんと下手くそだと思うわマジで。ずっと思うもん、一生思ってるから、ここ下手くそだなって。それは、あ、ちゃんと、今もうちょっと早くしてほしかったな。ああ、やばい、ばい。ああ、いい勝負してる。すごいいい勝負してる。ああ、惜しい。すげえ惜しいじゃん。それからどうしたの？それからどうしたの？さあ、やってこう！さあ、やってこう！絶対グレくる。ほら。脳みそ停止してた今。1個しか来ねえやんと思って。で、こっから。え？あ、ごめん、普通にチクチクしてた。何それ？やばーい！いやー！お、やるやん。
ああ、助かった、助かったでござる。なんか死んだぞ。絶対足に当てさせようジャンプだったんだけども、その後自分が足に当てるっていうね、何の意味もない。相手スナイパー多いな。まあこっからグレー入れて飛ばせばええんや。もう手前落とすぐらいあるでしょ、ここら辺ぐらい落とすような。おい、行く末を見るって、マジ適当だからね。俺取ったんだって。そうよ、私よ。あポジション決めたら死んでたわ。あ、死んだやつが通り過ぎてた敵や。ん、大丈夫かこれは。全然関係ない人がね、最初死んだんで今。ああ、やべ、ちょっとレガリア見ちゃった今。このレガリアいいなって使っちゃいけないんだけど。おや、あ、あっちだけか敵。敵を倒した。くさ名前好きだわそれ。さあどうしよっかな、小部屋行こっかな。いや無理無理、これは無理。はあ、やった覚えないんだけど、やちゃっとしただけじゃん。ビビるビビる入ってんのは、ビビるビビるマジでそれ入ってんの。あと頼んだ。お、結構頑張ってるよね、クッキーチェンジせず。敵発見。手榴弾標的。リロード。つけてください。やだよ。俺には心に決めた岩所って男がいいから。お、行くんか。お、どうした。ピヨーン。はい、はい。確定やん、これ、ほぼほぼ。一回だけリロード挟める時間あるから、これで。後ろいない？ちょっと待って、あ、いないか、感じがしたカンボウンな。あれジャンプ打ちで、ね、当てられたらもう無理だけどね。あんまり強い強い言うと次のラウンド1キルもできずに終わることあるから、ちょっとここは気を引き締めて、いつも以上に気を引き締めていきましょう。あー、やばいかも。これは指やん。え、マジで待ってるから。
ああ、無理だったー。頼んだ、ナイスー。あれ、2人、もう1人、ああ2人死んだのか。来たー。言うても俺家日取ってるからね。互角今の、付き合ってくださいダメだよ、俺にリーダースカー取られてるからダメよ。あ、もうこれ早いな、逃げんの。いい意識してんな。ああ、敵いたわ。普通にいるやん隠れてたのか。さあ頑張ってくれ、あとは任せたよ。いいフェイント、ちょっと当たってると思ったけど。ああ、後ろから。おお、いいカバー。スナイパーがいいからね。もうスモーク黙々にしていくしかない。それか俺が抜くか、どっちか。まだまだ来ると思うからもう一回行ってみようか、サンサロ。今度はスナイパーで置かないけど、これ来るから、グレ来るから。やだ、まあスナイパー多いんで。うん、C4 もう死にそうだよ。まあでもあとスナイパー4人だからね、大丈夫っしょ。あんま関係ない、あんま関係ない。いやー、これきついか。前方に敵、少しでも先端に巻きがいってる間に。あれ、崩れちゃった。外した、だから味方に後任せるしかない。味方が撃たれたわ。いや、危ねえ。いや、右だった。ボス、ボスもうこっちよ、ボス足見られたら終わりだからな、あそこ。ここだな。あ、俺シフォだったの悪かったな。お、後ろやんけん。なんで俺が死ぬやん、死ぬやん。なんで俺が死ぬやん。うお、考えても俺より先に撃つやついたよ今。さあ大手がまたかかってる。ああやばいかもしれんこれはまずいかもしれん。チーム一丸となって頑張っていきましょう。さあ5対5、イーブン。ヘルスも全員マックスだからね、かなり有利な状況であるんだよ逆に。いや、チパかぶり、いいなぁ、その詰め方、いいぞ。ちょ、いちごピーたろ進むんや。わーし、先斜めにしか移動できないぞ、それ、将棋だったら。お、カバー来た、カバー来た、チパかぶら、あー、チパかぶり、いい、うまい、なんだそれ。ま、スナイパーうまいやんけ。いや、マルチローラー憧れるね。さあ、そのまま、乗りに乗って倒しに行く。さあ、C4 は敵自立じゃん。あれ、誰も C4 持ってなかったっけ。バレたくせえな、これ。いやー、ちょっと、ピータローが気づいてない。あー、まずピータロー。
ピータロー、ここや。ピータロー、あと正面から行って当てれば大丈夫、勝ち。まあ、歩かないとダメよ。走って、走ったらもうアウト、アウト、アウトと。あ、ダメよ、ピータロー。もう決めるんだ。ピータロー、大丈夫か？いけんのか？ついに取れたぞ、C4。もう音バレしてるよな。絶対音バレしてるよな。いや、8合いそう。俺がポイントになったら2に行ってる。2は取り返しづらいから。5、そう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 。そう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 。惜しいや、惜しい、惜しい、めっちゃ惜しい今の。めっちゃ惜しい今のめっちゃ惜しいエイム合ってる合ってない別として、エイミングする速さマジ1秒だった。手榴弾投擲、来ないな。すげえ組み合わせの相手。手榴弾投擲。手榴弾投擲。いやー、これシフまた同じ展開になってきたぞ。20キルマストしましょう。いやー、出しちゃいけねえなこれ。どこ行った？ポイント。あやー入ってたー。マリアンか。いやー確実にちょっと倒していこう。俺が4キルぐらいするわ。スナイパーとりあえず全落とすから。頑張る。いやー、くす逃げられた。手榴弾投擲。マガジン中。お疲れ様。この正義に最後の機会。何の戦いしてんのこれ。手榴弾投擲。いるぞ。いや、シフォだまずは。おー、内側それ取れたらでけんだけど。ナイス。いや、いい感じに引かしたな。引いたな。いや、かけよう。あぶねえ。いや、こっちはもう構えよ。落とさねえ、外さねえかんな。お、後ろ掛け全然関係なかった。はい、そんなわけでチータック M200 使ってきました。はい、そんなわけで一撃率は非常にいいです。当たり前なんですけども、新しく出た武器なんでね。ただしかし、まあ微妙なんですよ正直。 PGM のがほらええやんって感じしない？なんか見た目もなんつうんすかね、チータックまあいいんですけど、覗く速度が遅いんすよね。で、精密勾配って流行らないし、今の時代。
なので、やっぱ倍率が低いっていうのが当たり前の時代なので、PGM とかの方が汎用性が高いと。まあ、しかも連射力 0.01 なんて分かんないしね。ほぼ分からない。その差は。まあでもダメージがね、若干チェイタクのがでかいっていうのはありますけども、でもそれでも僕的にはやっぱスコーテンの速さがもう全てのものを言うので、ね。で、今回使ったカスタム、ちょっと最初紹介し忘れてたんですけど、ベテランメカニズムつけてるだけなので、なんか別々か、特に変わりはないです。ね、本来であれば、まあこれの、まあ手袋は、16でいいかなっていう感じですね。まあでも、まあ音はいいから、まあ楽しめるし、まああと壁も抜けるから、そこはちょっと広がっていいかなとは思いますけど、まあそんなにね、好んで使う武器でもないかなと思いますね。これ使うのは PGM でいいし、あとは、まあ他にもなんか面白そうな、オリシスだっけ？こういうのもあるよね、確かね。まあね、ここら辺はまあ好みになってくるので、まあどれでもいいかなと思いますけど、僕は PGM を押します。ね。はい、そんなわけでね、今回ね、この全然精密トリガーじゃなくて、ベテランメカニズム使ってね、なんかめっちゃ早くなるんじゃないかなと思ったけど、そんなことありませんでした。そんなわけで、今回ここまでになります。お疲れ様です。